ある男が筒の浜で一人で太刀を振り回していましたよ。生き残った民か、ただの賊か。わかりません。ですが、なぜか泣いてました。焚き火を見つけないと。戦から生き延びられたのは一人だけって話だ。君が差しがいたところで。一人で生きて逃げたんだ。侍の掟に従ってるわけじゃないからな。腰抜けに守ってほしいのか。この有様じゃ猛虎と戦ってくれるなら誰だって構わないさ。猛虎に比べると役立つものばかりです。今大したことではなく。さあ、うちの道具を見ていってください。お手伝いできて光栄です。これほどの品はありません。恐れながら数が足りませんね。助かった。ここで良い知らせを。何かご入り用でしょうか。お気に召しそうなものを加えました。
Thank you.
辺りにいたはずだ。一度引く。戦える備えはしておけ。あいつか？どこだ？もうしまいだ！
天狗に呪いをかけられたからだというものも、いずれにせよ、うつつねの魂は罪を償いたいという一心で日吉をさまよっていると。さあこちらへ。うちつね公の伝承でございます。酒井様、あの橋から無事にたどり着きました。こんなに早く乗っ取られるなんて嘘みたいだ。あの時私はアザモ浦にいて、船が見える前から太鼓の音がした。恐ろしい音が。それでどうしたの？佐藤佐が門を閉じるよう言ってたけど、結局何の意味もなかった。奴らの武具が相手じゃね。火を吹くやつを使ってたら偉そうな男が。酒井、巴の消息は？日吉の家の内と外で人が居殺されたそうだ。おかげで村の往来はすっかり減ってしまった。巴の仕業だと？適切な場に弓取りを置けば村の孤立などたやすい。先生が長尾家でお使いになられた平日ですね。トモエは覚えが早いな。いかにも、まるであなたの分身です。ならばそれを逆手に取ってやるぞ。来い。
いかにして敵を見つけるのです。己を巴と思え。日吉の人の出入りを掌握するのであれば、どこに兵を置く？村の入り口を兵で固めてはいかがでしょう。もはや街道に人はおらぬぞ。兵を置くだけ無駄だろう。宿の後ろの道に。いいな。隠れ場もなければ見通しも悪い。わずかな人数で村全体を制すのだぞ。浜への道は数人で足ります。さよう。村の橋を見張る者がいるでしょう。いかにも。村の南の道は上り坂、弓を射るには最適かと。筋がいいではないか。見込みがあるな。では参るぞ。お前には他に何を。余さず教えた。長尾家を去った言われさえも伝えてやったぞ。湯に浸かるため身を引いたのだな。なれど弟子は取った。しばらく後何故です。弓はわしにとって死と同義。まだ死ぬつもりはない。指南役を捨てたことに後悔は。弓の腕を鍛えるほど己も鍛えられ、武士の本懐とは己に勝つことのみ。後悔などないぞ。よし、そろそろだ。用心しろ。剣は先祖。ザ・アリフ・トルキン。罪なき者まで殺めて、巴は島民としての誇りまで捨てたのか。猛虎があやつに約束したのは権力、富、地位。ここでは得られぬものだ。己の出自を疎んじておったということか。お主は優しすぎるな。
優しさは強みです。武士にとっても。誰の教えだ？孫子か？叔父上です。慈悲の心は仇にあらずと示してくださいました。志村殿が情けをかけた者は害なき者のみ。過ちなよ。巴はいかにして弟子に？父親の粗末な夢だけ持って道場に現れ、帰ろうとしなくてな。追い返そうとは？したぞ。だが次から次へと的に矢を当てようって。まったく度肝を抜かされたわ。鍛えていたのでしょう。構えは不格好。あれでは戦に向かぬ。だが矢を外すことをためらわぬ。度胸だけはあった。天賦の才か。殺しの才だ。気づくのが遅すぎたがな。내기 좀 할 수 있다. 도쇼!
тэр энэ хавдтал байгаа. Явчих. Тэгтэй болгоомжтой. Ямар тэр тэнд байгаа юу? Сумуда! いるか。己、何をだ。ああ、ことづてがある。申せ。石川、日吉の民はすべて命を乞うことになる。長尾博典に討たれた者のため。黙れ。長尾博典、賊に殺された筈では。昔の話だ。 優れた弓取りだったと聞きます。弟子だったのですか。いや、すべて巴のでたらめだ。すべてではないでしょう。疑心暗鬼にさせるための策だ。日吉を守れるのはわしら二人しかおらんからな。ならば信じましょう。村の守りを練らねばならん。手はずが整ったら道場に来い。